皆さんこんばんは。ユフィの DLC やります。買っちゃった買ってしまいました。やられましたよ、可愛すぎて。まあ前作もプラチナトロフィー取りましたから、ね、これも勢いでやりたいと思います。正直ね、本物のこれがミッドガルだって。オリジナルのファイナルファンタジー7でユフィに会ったことがないんで、あらー、よくわかんないけど可愛いですよね。うわぁ、おちょこ、なんかあれなのかな、ファイナルファンタジー10だとリュックっぽい感じのキャラクターになる。なんか着ぐるみ系は可愛いですよね。一応なんか忍者っていう設定っていうのは聞いたんですけど、そうだね、ナルトみたいに頭のところに額になんかつけてたし。負けるもんか。うん、私はブータイ暫定政府の精鋭部隊マテリアハンターのユフィ。ジャッジ暴虐のシンナカンパニーより究極マテリア奪取。ブータイの本気を示すため越冬よりやってきた。大事なマテリア投げちゃった。感謝する。よろしくね。でも時代感じますね。やっぱちょっとキャラクターにルーズソックスだもん。いないじゃん。お迎えどこだ？今回プレステ5だから60フレームですよ。これをたどってこいってこと？強化習慣、緑豊かに。私を試そうって魂胆？いい度胸じゃん。今回でも新キャラも出てくるんですよね、このエピソードだけで。よくわかんないんだけどさ。いやでもうわあすごい、スムーズだ。おお、もうやり方忘れてるけど、プレイの仕方。おお、全然違う。あとで本編もやりたいけど、わーお、60フレームになるだけでこんな違うんだね。まずはちょっとゆっくり。あ、片方にね、くの一っぽいですね、この網タイツね。どっかで服脱ぐのかな、ティフちゃんは。スペル、あ、回復ね、アイテム、ハイポーション。正直もうやり方覚えてないんだよな。武器使わないんだっけか。ちなみにね、これは2000円で売っていますね、 DLC で。 You can fight effectively both up and close from the match。 あー、手裏剣使うんだ。わあ、こんなんだった。うわ、めちゃくちゃ綺麗だな。三角もでも攻撃を使える。おお、いい、ほら、ほら、いい。あー、そうだったな。あれゲージ上げると確かブレイクするんだった。そこのけ、近くを長押しするとだから近づく。あ、そっか、ジャンプできないの。あ、待って、ステル出てきた。あ、アビリティ、アートオブワー。お、いいね。楽勝。次のモーグリちゃんはどこかな。おい、声優、あ、いた。声優誰なんだ。ストロイング知らんボックスのデスタンス。ああ、なるほど。フォークのやつを手裏剣が使えるからか。
タイムラインでいくと、よっしゃ、どういうどのタイミングでやってんだろう。おお、なんだそれ。どうだ、ウィンドストーン。おお、無理使えないで魔法みたいに使えます。ありです。しかも使いやすいキャラクターとして、次のね、続編が出た時に基本的にユキを、わあやば、使いたいかもしれない。ファイヤー忍術、エレメンタリーエフィニティオブユフィーズ。あ、今炎の属性になったってことか。あ、なるほど。おわ、強い。どういうこと。本編でもこんなキャラだったな。装備とかってどうなった。あ、武器もいっぱいあんのかな。4ポイント手裏剣、あー、なんか複数出てきててもおかしくないな。あるかもしれないですね、もしかしたら。上にマテリアあったから、どっかから、あれ、あら、あ、これモーグリの被り物か。今気づいた。ん、大丈夫。おーい、雑に近づくとこの人は。あれを下ろさないと進めない感じ。武器が、うん、あ、なるほど。よしよし、順調順調。いやー、いいな、ありだな。あいつ何もしなくてよかったのか。よかったな、子供の時は。はい、ねえ、ファイナルファンタジー、一番最初にファイナルファンタジーやった、スーパーファミコン。ファミコン版はやったことないんだけど、ここまで進化すると思わないよね、子供の時は。さすがにいいです。アイス忍者、ライトニング忍者、せっせってみるか。うん、まあ、今のアセットしなくても余裕で倒せるんだけど。ユーフィーちゃんの大勝利。すげえな、ゲームに声がついただけでもすごいなって思ってましたけどね。それで昔は三頭身っていうのかな、あれ、二頭身なのか、こういうね感じじゃなかったのに、こういうその人間の頭身になって、ここで感動してみたいな。今じゃね、60フレームで動いてこんなに早くこう攻撃もできてみたいな、すごいよ。ターンベースだったのにさ、昔は。ファイナルファンタジー15とかでこういうスタイルのゲーム性になって、あー、ターンベースが良かったなって思ってた時期もありましたけど、慣れてくると全然こういうのでもありです。逆にこれの方が好きかもしれない。あれです。なんもない。これ早速装備しないとだな。
HP アップ、あ、これ装備した方がいいわ。あ、これあれかな、自分がマックスにしたやつはこっち持ってきてるってこと。でも他のやつないんだけど、なんでこれマックスなんだろう。これどういうのだっけ。あ、ブリーチ、いやいらないな。他何装備してんだ。アセスマテリア、いやいらないよ。カリーマテリア、スティールマテリア、ああ、まあじゃあまあ、まあ、HP 上げとくか、とりあえず。フェスもいらないんだけど、まあ、本編でも猫についてってましたね。猫のポスターって聞いてたけどね。なんか拍子抜け、ウータイが攻撃する前に壊れちゃいそう。リストガード、あ、わ、リストガード、さあ、いろいろ持ってきたよね。武器もめちゃくちゃあんのに。っていうか、このリメイク2が出た時にやったこと全部どうやって引き継ぐのかすげえ不思議ですよね。レベルとかもマックスで、あのリミットブレイク使えるアイテムとか頑張って手に入れたのに、それ全部なかったことになるのかな。逃げるとは思えないんだよな。だって1やったことない人がリメイク2買う可能性もありますもんね、自分ね。あ、なんかいるぞ。大型犬がいる。あ、なんか壊せるもんないかな。緑のマテリアルな、見えたぞ見えたぞ、今右側に。とりあえず、あ、終わりだこれで。何か壊せっつってましてね。あ、え違う違う、そうじゃない。ちょっと待って、なんで降りた。何かを壊せって言ったんだけど、なんだ、見当たらないな。一番上から、あ、よっ、よし、待ってろモンスター。あ、そういうことか。これで降りればよかった。道は作った。大型犬ですね、大型犬ですね。あ、なんかないかな。何にもない。これはちょっと待ってよ。あ、あ、やばいやばい、ちょっと待って。回復がやばい。ここも結構多分あれやった方がいいな。もういた、あれが、アビリティで、あー、犬でしょ、ファイヤーだろう。炎の術、やばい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 、ちょっと待って。あ、そっか、でもアイテム使えないのかこれ。まずまずちょっと
やばい。やばい。くんな。あぶねー。こいつら強いな。どうだ。あーどうしよう。うわぁ、なんなんこいつら、当たってくるわ。ごめんな。なんかダメージすげー食らうんだよな。いやなんか使うか、アビリティ的な。スティールいらん、いらん。アートオブワー使う。攻めることだけのごとく。おー、あ、これ強いじゃん。あ、なんかこっちだけだ。しかもこれ慣れてないプレステ5のコロラでやんなきゃいけないから、すっごいね。おお、あ、いいですね。うん、ノー、ありがとう。ギリ死ぬとこだった。なんで気にしてるの。あっちか、いや、アイテム先取るか。あ、回復した回復した。よし、危ない危ない。さっき緑のマテリアあったから、一応回収しに行きます。行った方がいいですね。忍者って設定がいいよな。日本人もそうだけど、多分日本語喋んない人たちも忍者は結構嬉しいんじゃない。風、そうか、風マテリアか。まあ今後のボス次第ですかね。ここで風が出るってことは、多分風が弱点なボスが出てくるんじゃないかな。待てよ。おお、何これ。セクター7にいるよってこと。どっち行こうかな。こっち行くとでも。あ、なんだ。こっちにも道あるかと思ってた。ないし。これあれなのかな、全部出尽くしたらさ、ディスク1枚でファイナルファンタジー7のなんか完全版出るのかな。なんか追加要素出てきそうだよな。入ってね、一個買ってるうちらからね、うちらみたいなファンからしたら3万円ぐらい払うのかな、全部完成するまで。なこつ何人もいるの。3万円ぐらいで済めばいいですけどね。チャレンジ。あれこれあそこじゃないの。いろいろ慣れちゃって。クラップヤードって。なんだっけ。そこだわ、ティファたちの町。誰もいない。ここで確か害虫駆除みたいなミッションあったような気がするな。
やったような気がする。なんかな、探索し…どう、曲が止まったぞ。あ、やっぱそうだ、一応洞窟の中行くか。あ、やっぱね、MP アップか。つけといた方がいい。 MP アップはな、つけた方がいいな。まあパリーはたまった方がいいから。いる。まあいらないのここだな。前作で基本的に HP、MP は ものすごく重宝したんで、絶対つけといた方がいい。しかも MP 少なそうだったんで。この奥から来たの？モンスターに襲われなかった？ガンムシ。爆破の影響で。なんかみんな武装がすごいな。軍隊が噛んでるなら仕方ねえか。でもまだ壊れてないでしょ。プレート落ちてきてない。現在、5番マッコールは運転を停止し、すでに火災も消し止められております。以降被害が拡大する心配はございませんので。あれ、プレート落ちてきた。市街地の皆様はご安心ください。原因につきましては鋭意調査中ではありますが。違うね、一番マコールで使用された爆弾と同じものと考えて間違いないでしょう。来た。アバランチの仕業やるね。いいね、私も負けないぞ。ユヒ、ユア、イエス、モーグリ。あんたはアバランチ。俺はジージェ、ついてきな。お、待ってよ。アバランチ、ジージェ、なんで迎えに来ないの？ウノシュはみんな優秀な戦士だって聞いてたので、ついていかなきゃいけないのか。優秀でも戦士でも道案内いるよ。っていうか、ウノシュって。ウノシュは君たちのこと、まあ暗号だ。それにしても子供が来るとはな。蹴るぞこら、バカにするな。あいいって意味だよ。はあ、マテリアが。そんなんで喜ぶか、舐めてるの。それね、舐められて。でもさ、このマテリアの光り方も全然アップデートしてますよね。アップグレードか。ここだ、ここだ。さあ入って。クリニックだから病院なり。あ、待って、なんか声聞こえる。あー、見たかった。ちょっと待って、打ち上げがふんちゃり開いた。なんだ、いたのか。ジェシー、エッジ。あとこの右の方の名前が思い浮かばない。エッジだよねこれ、確かに。なるほど、会えるのかな、どっかで。クラウドたち、あー、これベンチとか回復とかまだあんのかな。 あるんだ。おう、フォームな、これ。イベイド、あ、攻撃をイベイドして ATB が上がる。あー、なるほど、使いにくそうだな。この4ポイント手裏剣のこの技はすごいいいんだけどね。これ先マスターしてからあれだな、ブーメラン行こう。ビリーボート、ポールコだ。
ピリーボー。そしてナヨ。ナヨちゃん。うん、私はウータイ暫定政府の精鋭部隊、マテリアハンターのユフィ。ジャチ暴虐の神羅カンパニーより究極マテリア奪取。ウータイの本気を示すため遠方よりやってきた。盟友アバランチを強力に感謝する。よろしくね。元気いいね。そりゃもちろん。ねえ、私の相棒のソノンはもうついてる？ああ、3日前にね。今は外出中。毎日楽しんでるみたい。なーに？ねえユフィ、荷物は？そんなのないよ。忍びの末裔が大荷物なんて恥だからね。ねえ、これ食べて。ウータイ名物ダチャオ豆。全然みたいな感じか。何これ。これ食べ物なのかい？すごいな。忍び恐るべし。歯が硬いってこと？じゃあユフィ、ここでソノンを待ってくれ。俺は出かけてくる。君たちの ID カードが調達できそうなんだ。だったら私も行く。いや、一人がいい。君はトラブルの匂いがする。ウケる。匂いかい。そういうキャラか。いやいいなこれ。俺すごい好きだなユフィ。面白いな。いろいろ喋ってみる。はが。それよりさ、究極マテリアは神羅ビルの中なんでしょ？神羅ビルってどこ？気持ちいいくらい何も知らないな君は。ごめんごめん。知ってるだろうけど、今いるスラムの上にプレートっていう街が広がってるんだ。神羅ビルはその中心にドーンとそびえ立ってる。ああ、あれね。そうだと思った。神羅ビルに入るにはまずプレートに登る必要があるんだけど、その辺りの手順はポルコから聞いてよ。いや、ポルコはこっちの人だ。落ち着かないね。作戦のことを確認したいんだけど、例えばプレートの行き方とか。ああ、それな。ID さえあれば駅から列車に乗ってなんてことなく到着だ。でもほら、今街が騒がしいだろ。全体の警戒レベルも上がってしまった。だから少し落ち着くまで様子見。それが僕たちのおすすめかな。様子見なんて罰ゲームだよ。神羅を甘く見ちゃダメだよ。一番最初の爆破の直後、ね、神羅ビルの中のことはナヨに聞いてよ。ああ、そういう状態ですね。旅大変だったんでしょ。ゆっくりしたら。こんなざわざわした町で無理無理。あのさ、究極マテリアってどこにあんの？神羅ビルの中のどこ？それはね、実は正確な場所まではつかめていないの。でもね、神羅カンパニーの中ではマテリアは兵器扱いなの。だから兵器開発部門が扱っているはず。その部署は地下にあるから。なるほど。究極マテリアは神羅ビルの地下にある。究極マテリアちゃん、待っててね。無理は禁物。いい？なんか服エロ。これでとりあえずは一通り話はしたんだけど、外に行く前にもっと情報共有しておかないか。ああ、そうなんだ。もうちょっとか。ソノン遅いね。またウォールマーケットかな。ウォールマーケットって？一言で言うと大人の街ね。大人の街。いろんなお店があるの。説明しづらいけどね。まあなんとなくわかるよ。辛いのや苦いの、思いっきりまずいのに痩せ我慢して飲んだり食べたりするんだよね。ほ？で、酔っ払って、昔はもっと厳しかった。大変だった。最近
の若いやつはでも堕落だよあれはウータイにもあるんだよね、そういう大人の店。亀道楽ってんだけど。亀道楽ならミッドガルにもあるよ。え、どこにあるのか知らないし行ったことないんだけど、時々チラシを見るもの。ほう、ミッドガルを堕落させる作戦かもやるな亀道楽。あ、亀道楽のチラシを貼り歩いてるおじさんがいるんだ。通称亀おじさん。面白い格好してるからすぐにわかると思う。探してみたら。行く行く、ダチャウマメ差し入れしちゃう。亀道楽行くんかい。ないよ。あ、ないよ。ユフィ、シミュレーターマシンって知ってる？え？ああ、もちろん知ってるよ。これでもあんのか。シミュレーターするマシンのことでしょ。めんどくさいの やりたくないな。まあシミュレーターするというか仮想現実でバトルする機械だね。実はそのシミュレーターマシンの携帯機を持ってるやつがいるんだよ。へえ。ミッドガルでもめったに見られない最新型さ。どうだい、試したいだろ。別にシミュレーターなんてどうでもいいけど、まあせっかくだからやってみてもいいかもね。自警団の詰め所前にチャドリーって子がいる。その子が持ってるから気が向いたら話しかけてみるといい。この辺でだからサイドクエスト受注するんですね。退屈、うん、だったらコンドルフォートで遊ぶ。コンドルフォート？あ、ごめん、ウノシューは知らないか。最新の遊びだからね。バカにすんな、知ってるに決まってるでしょ。やってやろうじゃないの、コンドルフォート。じゃあ簡単にルールを説明するね。これあれじゃない、あ、見た見た、これ誰かやってんの。英語版だからな、わかんねえ。フォートコンドア is a board game where you employ units and material to destroy your opponent。 まあボードゲームですよと。軍隊とマテリアを使って敵を倒す。レイアウトを見つけて選んでる。あ、どうやってやんのこれ。うわ、苦手だよこういうの。 When the game begins, both you and your opponent will each have three bases。 3個拠点を持ってますよと。ヘッドクォーターと2アウトポスト。 To win the match, you must either destroy。 あー、そういうことか。敵のヘッドクォーターを潰すか、敵よりももっとベースを持ってればいいよと、時間が来る前に。ユニットは自動的にマーチっていうか進みますよと。ぶつかったら攻撃開始。で、ピンタカーサーってスポーティーウィッシュディプロイ。ああ、一体どこにバトル。時じゃん、勝ち。何かやられてる。わかんない。ファイヤー、あ、死んだよ。でもめっちゃやられてない。やられ、あ、大丈夫。なるほど、あのロボットたちを攻撃させたらいい。なんかやられてないかじゃない。あー、なるほど。おー、強い。アウトポスト倒してくれ。あー、やばい、やられた。あれ以上近づけないってことか。
なんか、ああ、でもなんか分かってきたかも。あ、ヘッドクォーター行った。よし、行け行け、ヘッドクォーター行ってくれ。出しまくって行け行け行けよし、もうこれ出しまくったらいいんじゃないの。うわー、ロボット2体あるもん。よし、こういうことね。理解しました。やるなユフィ、さっき教えたばっかりなのにすごいや。そう、ポルコが弱すぎるんじゃない。あ、この2人でやってる手だった。でも街には本物が大勢いるから挑戦してみなよ。私任務中だし。あれ、コンドルチャンプに勝てば賞金と豪華なマテリアがもらえるらしいよ。マテリア？うん、本物はなかなか相手してくれないけど、腕を磨けばチャンスはあるかもよ。やってやろうじゃん。あ、いろいろもらえるんだ。もう待ちくたびれた。私偵察に行く。わかった、あんまり遠くへは行かないようにね。オッケー。あのボードゲームはちょっと保留苦手だから。いいの、これセーブって言ってたんだっけ。まあまあ、まずどこに行くかって言われたらあそこしかないですよね。あ、猫がいる。セブンスヘブンに行きたいでしょやっぱりね。おお、サブのデリバリーに仕入れ耐えれたりすんのかな。今日休み。なんだろう。え、何今の。ダチョウ様。なんで風が吹いてくる。ちくしょう、休みか今日セブンステブ。あ、でもそうか、爆破してる日だから今日はやってるわけないんだわ。そりゃそうだ。よし、とりあえず今日ここまででしょうかな。こんな感じで。ゲームをやっていけばいいか。ちょっと待って、どこでセーブすんの俺。セーブポイント、コンバットシミュレーター。一旦ちょっとでもコンバットシミュレーター行ってみるか。ああ、この子知ってるぞ。はいはい、コンドルフォートなら1階。ご新規さん。てか何なのそのお子様な格好。え、これお子様なの。ひたすら可愛くない。ああ、なるほど、センスわかんない人だ。ニットがる女ね。ひどい。ねえねえ、コンドルフォートやんない。私修行中なんだよね。おっと、いいね。でも私対戦料もらうよ。一旦サンギルです。まあいや、そういうことね。こういう風に街中に人がいるからコンドルフォートやってレベル上げていかなきゃいけないんだ。バトルシミュレーターがすげえ気になるな。あー、いたいた。協力者を選定中。協力者候補を発見。称号データの検索を開始します。小柄ながらしなやかな筋肉と俊敏な身のこなし。うん、まずまずの逸材です。君、何ブツブツ言ってんの。僕はチャドリー。よろしければ僕の研究に協力していただけませんか。私はユフィ、よろしくね。で、研究って。こちらの携帯バトルシミュレーターを使い、仮想空間で召喚獣データと戦ってみてほしいんです。どの召喚獣出てくるんだろうな。なんか面白そう。やるやる。やるやるですね。気になる。あ、ラム、うわ懐かしい。ラムーなんて。でも強いんじゃないの。ああ、そうだ、こんなイメージだわ。わあ、待って、でもこれさ、電気にしといたらさ、普及できるとかないのかな。効かなくなるとか、それはないか。そこだ、そこだ。
強いわこれダメだ。今一歩力を呼びませんでした、ね、無理だな。ですが貴重なデータを得られました。今回の戦闘を分析して次こそはねじ伏せてください。召喚獣との戦いに臨む準備ができましたか。マテリアは変えるのかな。ああ準備ができたらいつでもお声掛けください。ちょっと無理だな。あ、誰かのアパートがある。ティファの部屋、クラウドの部屋で、あのなんかわけわかんないおじさんの部屋。誰かラジオ聞いた。おお、ほっほっほっ、これは何だ。あー、チャクラマテリアね。お祈りのあれ欲しいんだよな。誰がこんな陽気なビーチボーイズみたいなラジオ。最近自意識過剰な男どもが多くてね、ワンコに見張りをさせてるのさ。某クラウドさんのことをおっしゃってるのかな。うまくやって賞金が手に入る。あ、待って、ここ武器屋だったっけかな。あ、マテリア屋だ。ソロマント、何があるの。あ、待って、マテリア、クレンジングリバイバル。あー、リバイバルね。ってことは仲間誰かなるってことね。新しいのはでも別にないね。バインディングマテリア、バリア、ポイズンとかはあったらいいかもしれないけどな。まあ、置いとこう。お姉さん、寄っていかない？どういう敵が出てくるのかもわかんないし。いや、いろいろやんなきゃいけないことあるな。いや、まず今日ここまでしましょう。ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。また続きやっていきます。ということで、お疲れ様でした。ピースアウト。